写真の人物は少数の友人と共に16歳の誕生日を過ごしていた。しかし友人の他に別のお客もいたようである。目を細めた男の顔。この数日後、彼女は交通事故で死亡した。大学時代にサークルの仲間と旅行に出かけました。途中立ち寄った土産物屋で撮った写真です。後で気づいて気味が悪かったんですけど、不思議なことがあります。他の仲間に聞いてもやっぱりそうなんです。知ってるんです、この顔。ただ、みんな誰か思い出せないんです。